イエーイ、お疲れさん。今日は雨ですけど、コベコランド行ってきまーす。何買う？おかしいよ。それあかん。大人のやつ。ここら辺混ぜて作るやつ知ってる？ゴーゴー。ゴーゴー。誰やったかな。これはもう母たちの栄養補給だな。レモンと、これとこんにゃく畑やって。飲むやつプラスマスカット味。これなんや、ぶどうやったらあるけどまずなる。それ混ぜたらどうなる？なんか元気が出るね。めっちゃ怖いね。なんか元気が出るらしい。元気ボリボリになる。キレートレモンとトマトジュース。でも美味しそう。やってみようかな。ありやったらさ、飲んであげるわ。オッケー。トマトジュースはあってほしい。あ、ほんまやほんまや。やっちゃおう。キレートマ。それでもどうやって混ぜる？社内で。ここで混ぜて。何それ？初めて見た。あるからお菓子にした。やって。じゃがいこ。どこやったっけな。これでちょっとあれかね。なんかほぼほぼ全員黒ずくね。ほんまやな。私だけやん。これも切るからや。なんかさ、ここすっごい汚れ。何撮ってるんですか？やめてください。しりとり続けてください。みんな準備はいいか？イエーイ。あいキャプテン。とこ空いてんやん。でもパスルよしがいるわ。ってあれやがいるわ。着いたぜ。すごい。早速解き放たれてた。靴履いていいんや。お母さんある荷物めっちゃ持たされる。すごい。
すごっ。めっちゃ上の方じゃない？ほんまや、配慮が素晴らしい。危ないからね、駐車場。ごめん。何が一番大事なの？冷戦だけのつもりです。よだれ出た。うわー、食べたい。サーティワンもいいね。ピチピチピッチあったね。懐かしい。吸い込まれてった。吸い込まれていきます。量すごいな。あっち天ぷらいらん？そういらんね。まあいいんちゃう、おにぎりだし。行く？天かすとかいらん？
全部保健所の人みたいな。よし、チアーズしよう。チアーズ、イエーイ。まだよね。イエーイ、タツの湯ついたぜ。ロッカーのここにある。なんで帰ってくるもんな。